やおやおや、ゆうきさん、今日はいつもと服が違いますねと思いのあなた、正解です。正解でございます。はい、じゃあね、今日はですね、最強キャバ嬢の教科書のコンテンツをあなたにお届けします。で、今日お届けするのはですね、にお届けするのはこちらです。伝説のキャバ嬢くるみ、橘くるみさんのね、伝説のキャバ嬢と呼ばれた橘くるみさんのこのね、まあストーリーの中の一部で、僕がですね、あ、このね、キャバ嬢仕事の仕方がすごくね、いいんじゃないかなと思った部分があるんで、で、この橘くるみさんが今現在はですね、多分なんですが34ぐらいかな、まあそのぐらいの年齢で、今現在はもう引退されています。で、その引退されているんですが、現役時代にですね、橘くるみさんはもうすごいいいなと思った部分が、まずですね、すごくね、この、くるくるさんってね、書籍の中で書かれてるんですが、周りの、ね、方にくるちゃんとかね、くるくるとか、そういう言い方されていて、なんかすごい愛着あるな、くるくるとかね、なんかいいなと思って、なんか パミュパムみたいな、パミュパム、くるくる、ちょっと違うか、まあいいな。で、まあそのね、くるくるさんが取ったね、その行動を少しね、紹介しますと、まずですね、大宮に行きます。で、大宮で仕事をします。大宮で仕事をするとした時にですね、まず結果を出すわけです。1位を取ります。大宮でまず1位を取ります。で、その後に上野に行きます。上野に行ってまたまた1位を取るわけです。すごいですよね。で、この次にどこに行ったかっていうとですね、とどまらないわけですよ。とにかく行動しまくるわけですね。大宮上野、六本木に行きます。六本木に行ってまた1位を取るわけです。で、この後どこ行くか、歌舞伎町に行きます。お水の聖地、歌舞伎町です。ここでですね、ナンバーワンを取るわけです。で、あとですね、ちょっと余談なんですが、お水の、ね、聖地はどこなのかと。で、お水の、一番稼げれる場所はどこなのかと、銀座なのかと、六本木なのかとっていうような、ね、ことを昔は言われてたのかもしれませんが、今はですね、歌舞伎町です。歌舞伎町はナンバーワンです。ナンバーワン、時給が高いお水の聖地です、今。ということも言ってます。はい、で、このね、くるくるさんのすごいところは、なんでですね、この大宮上の六本木歌舞伎町って言って行ったのかってことですね。まず大宮で、ね、ナンバーワン取って、上野のお店に入るときに、これね、ぜひね、真似してください。もしね、あなたがナンバーワンになりたいとか、キャバクラで、業界で、ものすごい、ね、有名なキャストとして、アピールしたいっていうかね、世間に知らしめたいとかね、有名になりたいとか、とにかくね、そういうもし方がいたらね、これ真似するべきですよ。上野に行くときに大宮でナンバーワン取ってると、上野のお店で大宮でナンバーワン取りましたって言えますよね。
で、六本木に行くときに大宮と上野とナンバーワン私取ってますっていうことを言えるわけですね、六本木のお店に入るときに。で、最終的に歌舞伎町のお店に行くときにはそのお店の面接とかね、まあそういう、ね、話をする、面接するところで私は大宮上野六本木でナンバーワン取っていますっていうことを自分で言えるわけです。自分で言えるわけです。これが強みです。これがものすごく自分の武器になるってことなんですよね。だからもしね、あのくるくるさんが最初からあの歌舞伎町にね行っている場合に、あの面接した時に私あのキャバクラ始めるんですと、まあ、そういう話で終わるわけです。ところが 1,2,3 箇所でナンバーワン取ってますよっていうことを、まあ、言うと、そのもちろん待遇が特別待遇になるってことですね。これあのくるくるさん専用の時給のシステムとか給料システムがもう普通のキャストとは別枠でね用意されてしまうっていう、そういうことが起こります。起こるんです。これあの世の中平等だと思わないで、そのこのね、じゃあこれが何をしているのかっていうことをあの僕がねあの言いたいのは、これ自分をですよ、自分でブランディングしてるってことなんですよ。ブランディングしてるんです。これブランディング大事です。これ自分をあのブランディングするっていうことで、全てこういう行動をとっているっていうね、まあそういうところがすごくね、いいんじゃないかなって思って、まあ、それで今日動画をあなたにシェアしてるんですが、で、このね、最中にですよ、この仕事をしてる最中に、もちろんね、あのまあ、六本木とか上の辺りに行ってるところが、周りで口コミが起こってて、あの子すごい子だよとかね、あの子ナンバーワンの子だよっていうことが、もちろん業界の中では、あのそういう情報が飛びまくるわけですよ。で、飛びまくるところにあのそういう話を、ね、聞きつけた例えばスカウトとか、ね、そういう人たちはあの子ちょっと引き抜きてえなって思うわけです。もちろんそのスカウトに頼むねお店もいるわけですよ。あの立花くるみさんというキャストがいるから、それ連れてきてくれたらこんだけのねあのお金払うっていうことももちろんあるわけです。ところがですよ、くるみさんはそういう話が今まで何回も、ね、この当時の話ですけど、何回もそういうオファーが、ね、あったりとか、でそれを、ね、あの色恋で、ね、あの引き抜こうとかって、ね、そういうのももちろんあったはずなんです。ところが、ね、そのお店の話には一切心が動かないわけですよ。動かないんですよ。そういう引き抜きとか遺跡の話に一切自分の脇目を、ね、あの欲をね持たないと思います。でここがね、自分あの僕はねすごいな、すごいキャストさんだなってことをね本当に思ったんですよね。目の前に大金をね例えば積まれて来てくれたら、これだけのねあの遺跡のお金遺跡金をあなたに払いますよって言われた時に、例えば500万で積まれたと、600万で積まれたと、700万積まれて目の前に積まれたらどうですか。動きたくなりませんか、ね、動きたくなるのは、まあ、普通の人なんですよ。で、来る店はダメですよ。一切動かないわけですよ。でそこが素晴らしいなって、これなんでかっていうと、来る店さんは自分 その選んだ、ね、お店の自分のセンスを信じてるってことなんですよね。自分がいいな、ここでやりたいな、ここならいけるとって思った、自分のマインド、自分のセンスを自分で信じてることです。自分がやることを私が信じてる、これものすごくね大事なことだと思うんですよね。自分がやっている仕事を、自分があの選んだお店を、で自分がやることを信じてるっていう、そういうねマインドセットがものすごくねあの感激しました、僕は。ということで、それをあのぜひねあなたも真似してあのやってみたらいいんじゃないかなっていうことを思いますね。で、くるみさんはあのちなみにですね、1ヶ月に稼いだ給料があの今までの売り上げた金額は2000万です。
2000万だったらしいですね。で、1人のお客さんが1日に使ったお店にね、落としたお金は700万です。すごいですよね。で、久留美さんは8年ね、業界、お水の業界にいて、で、それから最後、歌舞伎町のあるお店で辞めます。辞めます。で、その後に、何やろうかなって思ったんでしょうね。もちろん思いますよね。今は作家さんなのかな、ちょっと分かりませんが、そういうね、文章をね、書くような、仕事をしているらしいです。で、現在のくるくるさんの、ね、容姿を見たんですが、それ実際にたまたまテレビで見たわけですよ。自分で結構前なんですけど、8年やって、で今現在その年齢34ぐらいになるみたいなんですが、ちょっと間違ってたらすいません。やっぱね、キャバ嬢やってて、そうやってね、ナンバーワン取ってる方っていうのはすごい綺麗だなって思いましたね。見てて34、5でも全然ね、体型とか崩れない、崩れてないようなね、そういう感じに僕はね、見てたわけですよね。で、なんかすごくね、喋ってるところもものすごく可愛い人だなっていうふうに、思っちゃって、ものすごく興味が出て、で、これを見たわけです。実はこの本が上下巻で、何年も、ね、前に自分買ったんですが、パラパラパラっと、ね、見たぐらいで全然見てなかったんですが、その可愛いなって思った瞬間にちょっと読もうかなって思って、また改めて、ね、読んだところ、あ、これね、いいなと思って、で、紹介ちょっとしたいなと思って、ちょっとそういうね、経緯で紹介させてもらいました。はい、じゃあね、今日はここまでにします。もしね、あなたもね、お店のナンバーワンになりたいとかね、そういうふうに思っているんだったら、それはものすごくいいことなんで、僕のね、コンテンツの最強キャバ嬢の教科書、他にもね、コンテンツがあるんで、それを見ると最強になれるっていう、そういうコンテンツをブワーッとこれから作って、まだね、作ってってる途中なんで、それをブックマークして、もしよかったら見てください。で、質問とかね、そういうものも受け付けてるんで、ぜひね、概要欄にコメントとか、もしくれれば一個一個ね、返したいと思ってるんで、何でもね、聞いてもらえれば僕は答えるんで、はい、じゃあね、一緒に頑張りましょう。